ヤガチャガチャンネル。おやおや、お客さんかな。あんた、キリュウさんでっか。元道島組の。お初にお目にかかります。わし、五代目近江連合本部の林万ね。噂はよう聞いてます。林博氏。近江連合ってことは錦山に頼まれたのか。俺を狙ってるんだろう。いや、電話鳴ってます。どうぞ金銭と取っておくんなれや。桐生だ。伊達だ。桐生、100億の星が分かったぞ。お、ユミだ。お前が追ってるユミが星だ。なんだって。現場に指輪が落ちてたらしい。指輪。ああ、10年前お前から預かったあの指輪だ。とにかく東城会は彼女とその共犯の女を追ってるそうだ。共犯。そうだ、明日セレナで話したい。大丈夫か。ああ、そうか、お前らも由美と瑞希を。いや、わしらが追っとんのはそこのお嬢さんですわ。え、なんでこいつを。それは言えまへんな。わしも近江連合のもんですさかい。桐生さん、おとなしゅうその子を渡したってな。渡すと思うか。ほな、ぶっちゃけ言いますわ。我ほどの男をこんなところで殺しとうないっすわ。あんた、ずいぶん気が早えな。はぁ、俺はこんなところで殺されるほどヤワじゃねえよ。さすがキルさんでんな。ほな、しゃあないな。おい、やれや、ぶち殺したれや。顔縦に長いねえ、ずっと痛かった。林、ずっと俺はお前に痛かった。顔が縦に長いなあ。頭はチリチリで、髪は、あの、顔は縦に長いなあ。やっとそんな林にね、なんだ、こうやって攻撃することができるの俺はね、嬉しく思うよ。とりあえずこれ椅子あげるな。どうもどうもどうも、はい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 、ドーン。ここはヒートゲージ貯めるのはいくらでもやりやすそうだね。いいですね。だし、あの、ダメージ的にはね、いくら殴られたところで、あの、極論の話、回復薬がまだ余ってるのでね、全然安心な許容範囲です。そうそう、痛い。もうね、ここら辺の戦闘はね、まだね、なんかそのとおり、バッパッパッパラパッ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 ピーパッパッパラッポ。あ、痛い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 。ここら辺のはね、なんかその特徴的のある攻撃をしてくる子の方が少ないから、タフネフス Z だけ飲んどいて。タフネス Z とか絶対自分じゃ買わねえアイテムだからな。だから、とりあえず話してよ。とりあえずアイテム欄の邪魔になるもの先に除外しておいて、おいて、で、よいしょの書で一回、あーららっと。これはあれだね、雑魚敵からでヒートゲージ上げることがおそらくできない状態だね。よいしょ、起き上がっていくよ。ね、キリュウさんをどんどんね、強化していくのもね、このゲームの楽しみだったりするんだけどね。やっぱりね、序盤のキリュウさんがね、やれることが限りなく少ないので。すげえ、水張ってある。こんなところまであったんだ。なんか AV の撮影で使えそうだな、おい。よいしょ、あー、そのすって避けるのずっこいな。2、3、はい。スウェイの距離が大きいよね。キリュウさんもね、このスウェイの距離どんどん大きくなるんだけどね、まだね、物語的には前半戦なので。よいしょ、ゆい、2、3、4。もうちょっと殴らせてくれれば。オッケー、やっとゲージたまらせてくれた。あ、間違えちゃったよ。やーだやーだ。よいしょ、まだ間に合う。間違えた、ドン。おじさんみたいなプレイングしてる。はい、ヒートゲージ貯める前に終わっちゃうよ。よいしょ、あー、それはちょっと綺麗に。壁はめ苦手な敵キャラ多いよね。はい、でしょ。そう、壁にさえはまってくれればある程度こうやってポコポコ入れられる敵キャラも増えるので。よいしょと、やったー、ドーン。よいしょ、
でまた壁はめて HP 回復系かそれとも気力アップ系か、ちょっと待っててね待っててね待っててね、これ椅子ね、はい、よいしょー。あー椅子の形違えどモーション一緒か、つまんないな、違うのが見たいな。よいしょ、どう丸ソファーとか丸ソファーとか丸ソファーとか、まあ言うてそれ貯めてる間にお前死ぬで。よいしょ、ドーン。だってここにある花があって、えいね、えよいしょ、綺麗でございました。さあというわけでこちらにて林を撃破。なんでなんで私この人たちに追われるのねえ、なんで。わからない、今はまだな。さあというわけでね、果たして何が起きてるのかというところで舞台は変わって、心臓移植？ええ、延命のための手術はもう限界です。妹さんを助けるにはもうそれしか。いくらかかるんです？いや、いくらかかってもいい、それで優子が助かるならやってくれ日吉先生。お金の件は分かりました、ただそのためには適合するドナーが現れるのを待たなければなりません。それに運よく見つかったとしても順番待ちがあります。移植を受けられるまで一体何年待つことになるか。何年もって、それじゃ妹には間に合わねえ。何か手はねえのか日吉先生、本当に手はねえのかよ。何とかしてくれよ、何でもするからさ。本当に何でもする覚悟ですか？ああ、妹が助かるならそりゃ何だって。臓器ブローカーの存在をご存知ですか？え？ああ、聞いたことはあるけど、まさか。私からそういう仕事をしている人間に連絡を取ることはできます。ただその場合、手術費用とは別にまとまったお金が必要です。いくらだ？3000万。用意できますか？そりゃうろたえるよな、3000万だもん。うん、組長さん。松重、何の真似だ。俺に金を稼がせてくれ、3000万どうしても必要なんだ。やり方はお前に任せる、だから頼む、力を貸してくれ松重。やり方は俺に任せる、あんたそう言ったな。はあ、初めからそうやって頭下げりゃよかったんだね。え、ほんじゃこれからは仲良くやりましょうや、組長さん。妹のためとはいえね。さあというわけで第5章才の河原というわけでございます。ここからさらにマップがちょっと広がるイメージですかね。ユミの妹ってのがアレスの瑞希で、おそらくは100億の共犯、そしてハルカはその娘だ。行方不明だったユミはあの子にだけは会っていた。ああ、
ごめんなさい、キリュウちゃん。ちょっとお願い。キリュウに電話対応できる？丁寧にね。お客様かもしれないからね。セレナです。あの兄貴ですか？シンジか。やっぱり連絡取りたくて方々を回ってたんです。そうか。今どんな状況だ？実は今カズマのおやっさん連れて逃げてます。何？あの後病院で手当てしたんですが意識はまだ。でも兄貴、あの状況から見ておやっさんを撃ったのは東城会のもんです。おやっさんの居所が知れたらまた狙われるかもしれません。今どこだ？信頼できる筋に隠れ家頼んでるとこです。落ち着いたらまた連絡します。連絡先はセレナで。いや、携帯を持ってる。ねえ、ドヤ顔で携帯を持ってるって言ったけどね、携帯でもなんかなくてなんか軽くいじられてた側の人間なんですけどもね。というところで一回セーブの方だけさせていただきたいと思います。はい、というわけでテープチェンジいたしました。さあ、というわけでミッションがですね、街のいろんな人に話を聞こうという感じでございますので、一回街に出てしまいたいなと思っております。ちなみにね、軽く聞いていただいたんですけど、なんか遊びのコンテンツとかやらないんですかみたいなこと言ってもらったんですが、それはね、パートを分けたいと思ってますね。ポケットティッシュ、ポケットティッシュだらけになるこの世の中。さてさて、あれだったかな、サイの河原編だから、サイの河原編なんか絡まれてる人とかいてく、あ、お、食い逃げだ。ちょっとお客さん、お代はちゃんと払うって。ん、何やら店員と客が揉めているみたいだな。おい、あれ、ん、え、だ、誰かー。というわけでね、捕まえてあげましょう、せっかくなので。ただどこの方に向かって行ったのかがわからないので、ちょっと最初は探索しなきゃいけなそうですね。いました。くっくるんじゃねえ。また逃げちゃったよ。キリュウさんもさ、動いた時点で追えばよくね。あいつは赤牛丸の食い逃げ野郎か。なんだそれさ、もっと早く追いかければよかったんじゃないかな、キリュウさんね。さーて、どこ行ったあいつ。めんどくせえ追いかけんの。もう帽子かぶってるやつ全員あいつに見えちゃって、もう俺。さて、どっかの路地裏とかに逃げてくれてりゃ分かりやすいものなのですが、え、あいつどこ行った？あ、キルちゃんこっちや。マジマの兄貴に探してる最中に。あ、あ、よう、キリュウちゃん。ち、マジマの兄さんか。ヒヒヒ、どこ行こうかとしてるか知らんが、黙って通すわけにはいかんな。さあ、というわけでございまして、あれですね、マジマの兄貴が絡んできましたね。まあでもね、真島の兄貴にはとにかく絡んでもらわないとね、堂島の竜のスタイルが復活しないので、ありがたいっちゃありがたい話なんですけど。よいしょ、どっせい。ただね、あれなんだよね、序盤戦のね、真島の兄貴は別に強いわけではねえから、もうとにかくまずは真島の兄貴に絡まれたら、どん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 戦っていきながらキャラクター強化みたいなことができたらなと思うんですけどね。まあとは言いつつね、今回はそのなんかどこでも真島が発動してるからやってますけど、とりあえず展開上としては緩くなっちゃうので、後半に関してはね、スキップでお送りしていきたいと思ってますけども、つってね、ドーン。さあ、もう一丁おまけに。ほーい、お疲れさんした。かー、やっぱごっついの。それでこそキリュウちゃんや。あんたの方こそまだ余裕ありそうじゃねえか。当然や、お前との喧嘩は楽しゅうて仕方あらへん。殴り合えば殴り合うほど元気が出るっちゅうもんやと。そうかい。けど今回は俺の負けや、続きはまた今度にしよう、ほなまたな、っていうので、これでね、絡まれた回数をどんどん増やしていきながらですね、どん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 このマジマゴロードの因縁ランクを上げていって、強化を図っていきたいなと思ってます。お、ボディフック覚えだね。ただね、問題がね、メインとしては堂島の流スタイルじゃないってところね。さーっとまた探しましょう。やっといたよ。おお、あんたもしつこいな、クソ。こうなりゃ実力行使だ。タチの悪い男ね。まあ確かに食い逃げした上で、ね、実力行使だって言ってるところはタチ悪いね。ちょっとね、ちょっとそこ行ってね、そこ行ってね。あー、でも溜まってないのよ。じゃあしょうがないから、ただただ角材を振るうだけなんだけど、いい？長すぎない、この角材。
なんかそれ片手で持つのやばいね。ひすいませんでした。俺に謝ってもしょうがねえだろ。ほらついてこい。捕まえてきたよ。ほら捕まえてきてやったぞ。いや助かりました。こいつは警察に突き出すとして、お礼にはこちらを受け取ってもらえますか。タフネスインフィニティを受け取ったね。赤牛丸を今後ともよろしくお願いしますみたいな感じで、街の中にサブシナリオも同時にはためくんですよ。でまあクリアするとこうやって経験値もらえるみたいな。だからレベル上げのためにもサブシナリオはやってもいいんじゃねみたいな雰囲気にはなってるんですが、まあね正直ねサブシナリオやった方がいいものもあるんだけど、なんかやったところでみたいなところもあるので、まあ、そこら辺はねあの都合をある程度見ながらやっていきたいなというふうに思っております。というわけでシナリオを進めていきたいなと思ってます。さてさて、あ、キリュウさんご無事でしたか。どういう意味だ。え、いや昨日バッカスに行くっておっしゃってたんで。でも今朝来たら閉鎖されてるじゃないですか。何かに巻き込まれたんじゃないかと。いや巻き込まれはしなかったんだがな、ちょっと厄介なことになってな。そうでしたか、そんなことが。ああそれでちょっとサイの花屋を訪ねに行こうかと思ってんだ。え、それって伝説の情報屋ってやつですか。そうだ。そういえば田村のやつも同業だったな。ええ、私も田村さんがいた時に何度も聞かされました。一度取材しようとしたこともあったんですが、なんせサイの河原のガードが固くて。何？じゃあお前サイの河原に入ったのか。いや入り口から中に進めませんでした。入り口？はい、今も変わらないと思うんですが、あそこの入り口は公衆便所って話なんです。でも俺が行った時はどこにも入り口らしきものがなくて。公衆便所だな。分かった、行ってみるよ。でもお前なんでサイの河原に取材なんかしようとしたんだ。田村さんのことですよ。東京湾に浮かんだって言ってもなんだか信じられなくて。私にとっちゃこの世界の師匠みたいな人ですから。それで伝説の情報屋に聞けば何かわかるかもしれないと思いましてね。そうだったのか。もし会えたら聞いてみるよ。キリュウさん、あのサイの河原は得体の知れない危険地帯です。くれぐれもお気をつけて。ああ、わかった。はい、というわけで公衆便所に行けばなんかできるのかもしれないねっていうところが分かりましたと。で公衆便所ってどこの花、あの公園のとこだよね。公園のとこだから、まあまあこちらですね、次はサイの河原に向かっていきたいなと思うので、ちょっと公園側の方に移動していきたいと思います。これか、地毛トイレだな。サブストーリー46だぜ。声はかけないでおこうな。いや、あ、でも待って、確かこれポケットティッシュ渡すだけのクエストじゃなかったっけ。だったらね、トイレから声が聞こえたような声をかけてみるか。非常事態かもしれないしな、一応声をかけてみるか。おい、どうかしたのか。よかった、助け。どうしたんだ、紙でもなくなったのか。いや、お恥ずかしいことですがその通りなのです。予備のトイレットペーパーは置かれてないのか。探してみたんですがないみたいです。なあ、隣の個室にもないみたいだな。はあ、やっぱり。お兄さん何か代わりの紙持ってません？ポケットティッシュみたいなものか。へえ、いただけると大変ありがたいです。ポケットティッシュぐらい恵んでやるか。どこかで配っていたな。持ってんのよ、余ってんのよポケットティッシュ。おいおい、言ってくれたね桐生さんが。あ、その声はお兄さん、トイレットペーパーの代わりになる紙を持ってきてくださったのですか。ポケットティッシュなら持っているがどうしようか。おい、これを使え。ポケットティッシュを渡した。これはポケットティッシュ、 ありがとうございます。よかったね。これで外に出れ。どうしたんだ。
だった絵里の波が。でもティッシュがもう すみません。もう一度ティッシュを持ってきていただいてもいいですか。今度は先ほどよりも多めに2つほど。はあ、仕方ねえな。ありがとうございます。あ、お腹が。今度は2つか。持ってきてやるか。2つあったっけ。待って2つ。もうあなたのことは知りません。あのポケットティッシュ2個ないので。というわけで公園前通りに行きましょう。ああ、あんたもしかして公園に行くのか。ああ、そのつもりだ。やめとけやめとけ。あそこはサイの河原じゃ、一度入ったら戻っちゃこれん。どういう意味だ。魔力があるんじゃ。人間落ちていくと今度は落ちていく危うさが楽しくなるもんだ。一度それを味わうと全てが煩わしくなる。悪いことは言わん。やめとけ。俺は落ちに行くんじゃない。会いたい奴がいるんだ。そうか、なら用心していくんだな。用心していくんだなまで言ってもらったんだけど、トイレに来たんだけど入れないんだよね。もしかして俺なんかフラグ立て忘れてる。一回セレナ戻るか。帰ってきました。キリュウ、何か当てはあるのか。多分フラグ立て忘れてたな。いや、まだ思い当たらない。足を使って情報を集めてみるさ。効率的じゃねえな。仕方ねえ、例の情報屋のところに行くしかねえか。ひょっとして伝説の情報屋の話か。そうだ、知ってたか。サイの花屋、この町のことは何でも知ってるって噂の情報屋だ。だがそいつがいるのは例の公園の中だ。西公園か。ああ、通称サイの河原。ホームレスが住み着いた公園だ。奴はそのサイの河原の中にいるらしい。だが気をつけろよ。あそこは警察も不介入の危険地帯だ。一度中に入ると出てこられないかもしれない。だが行くしかないな。今の俺には時間がない。だってさ、はるかのことを頼めるか。ああ、ここも安全とは言えないからな。こっちで保護しよう。オッケー、じゃあ残りの子にも話してこう。早く帰ってきてね、おじさん。で、気をつけてね、キリュウちゃん。これでフラグが立ったからさっきの公衆便所に入れるんだ。だから青木かから話聞くのが早かったんだね。サイの河原に向かい言われたもんな。俺サイの河原あれだね、既存プレイで久々に懐かしんでやろうみたいなのもよくないね。あのこういう事故がね発生した可能性があるね。まあまあチンピラをね実はね倒して、あのちょっとだけお金に関してはね増えてたりするので、もうタクシーという名のファストトラベルで移動してしまいましょうね。これで簡単に移動できるのでね。タクシー初乗り価格で行くっていう、この新宿のこのちょっとした距離をタクシーで移動するというリッチさね。で、あーイベント済んだわ。お？なあ、あんた張り紙あったろ、使用現金。ちゃんと見たか。あ、見てないっす。ちゃんと見とけ。え、そんな、まさか見てないっつったらちゃんと見とけって怒られると終わりなあ。しかもループあんた、あスキップしようと思ったら、でも何やってんさいい加減お前らも怒れよ。初対面じゃないだろお前ら。張り紙じゃあ何されても文句ねえな。